多くの有権者は立憲民主党と国民民主党何が違うのか分かんないっていう声が圧倒的に多いですね。でもね、今まで何度も合流話があってうまくいかなかったのは、これ政策上の問題なのか、もう感情の問題なのか、選挙区調整の問題なのか、何が一番大きいんですかね。これまたあれですかね、衆院選割と分かれるんですかね。さあ始まりました選挙 .com チャンネル。今回もアシスタントはスピーチライターの千葉香織さん、そしてゲストは選挙プランナーの増田香織さんです。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。では行きましょう。今回のテーマはこちら。立憲民主党と国民民主党が合流して新党に。はい、立憲民主党は7月17日両院議員懇談会をですね、国会内で開きました。こちらで立憲民主党の執行部が国民民主党に示した合流に関する提案を了承して、対応を枝野幸男代表と福山哲郎幹事長に一任すると決めたんですね。こちら立憲民主党の提案では、両党はいずれも解散して新設合併方式で新党を結成、そして党名は立憲民主党、略称通称は民主党として党名大会で代表選を実施するとのことなんですね。どっかで聞いたことのある名前ですね。そうですね。なのですが、この合流のニュースいまいちわからないよっていう方もいらっしゃるかと思いましたので、今日はわかりやすくお伝えしていこうと思います。ではまず経緯おさらいしていきましょう。こんな形になります。旧民主党の流れを組む両党はですね、1月にも合流模索したんですけれども、政党名などの条件で折り合いがつかなかったと。そして立憲民主党が合併新党結成を申し入れているような形になっておりますね。香織さん、もし補足があれば。そうですね、このあたり、もともと2017年の10月に行われた前回の衆議院選挙がもともとその直前まで民進党というですね、民主党が、結の党と合流して、維新の党ですね、維新の党と合流してできた、民進党という党が、なくなって、そこから新しく希望の党という小池百合子さんが代表を務められた党ができて、ありがとうございます。そうですね、こういう流れですね。でこれ民進党っていうのが、2017年10月の衆議院選挙の時に、基本的にはその衆議院の議員の人たちは、希望の党に移り、で希望の党に、行けなかった人たちで立憲民主党という党を作り、要は民進党として、衆議院議員だった方たちが2つに分かれてですね、選挙を行うことになり、で、その後にですね、希望の党は希望の党で、表に議席が取れずに、国民民主党という形になって、結局この立憲民主党と国民民主党という、2つのもともと民主党に所属してた、民進党に所属してた議員さんが存在する、野党ができたというところからですね、もともと一緒にやってたわけですから、この一強多弱、自民党が非常に支持率が高くてですね、野党が弱いという中で、もともと一緒にやっていた、旧民進系というか旧民主党系のこの2つの党がまず、合流をして、野党としてですね、しっかり塊を作っていこうというのが、ずっと言われているんですけども、なかなかねうまくいかなかったんですね。で先ほどのパネルにもありましたけども、今年の1月にもそういう話があって、私はですねこれ、年末ぐらいからいろいろ話があって、1月にもその合流するって言って、もうねほとんどの人がいやもう今回は合流するみたいな感じでおっしゃっていて、僕もねこの番組でね、いやさすがに今回は合流すると思いますみたいなことを言ってたんですけど、結局合流しなかったんですよね。で結局合流しなかったんですが、今回ですね、一つ契機になっていると言われるのが都知事選挙、ね、今月の、5日に行われました東京都知事選挙で、やはり立憲民主党がですね全く存在感を示せなかったということであったりとか、党の支持率もですね、非常に伸び悩んでいるという中で、今度衆議院の解散総選挙が、年内、場合によっては秋または年末にあるのではないかというふうに言われてきたので、いよいよお尻に火がついたかなというところですね。これまたあれですかね、衆院選割と分かれるんですかね。さすがにね今回は分かれないんじゃないかな。結果次第とは言えますね。これ自体は
やはり結果が悪ければどうなるかわからないというのは、前回の希望の党がまさにそうですけども、当然希望の党がねここで一定の議席を取ってれば、そういうことにもならなかったというところでしょうから、合流してまた分裂しないとも、言い切れないですけど、可能性は低いんじゃないですかね。さすがに今回一緒になったらしばらくは一緒にやるんじゃないかと思いますけどこれ今回の7月の提案で新しい点は、吸収合併のような形ではなく、お互いに回答して対等に合併をしようというのが新しい点ですかね。そうですね、対等合併というところと、透明についても、略称を民主党にしようというような形で、ある程度立憲民主党側からすれば、妥協しているというか、交渉するためにそのあたりを少し柔軟にしているっていうのが今までと違うところですかね。これでもね、今まで何度も合流話があってうまくいかなかったのは、これ政策上の問題なのか、もう感情の問題なのか、選挙区調整の問題なのか、何が一番大きいんですかね。それぞれにやはり問題ではあるんですけども、察するに感情の問題がそうなんですか結局そこなんですね。やっぱり2017年の10月のその衆院選っていうのは非常に大きなしこりになっていて、立憲民主党で勝ち上がった人たちからするとですね、やはり当時その希望の党から言うなれば排除されて、で希望の党に残った人たちとの間で一度戦っているというですね、そこの感情的なしこり、さらに言えばその中で自分たちの方が支持を集めて勝ったという、彼らからしてみれば、そこの勝ったということに対する誇りのようなものもあるでしょうし、でこれ17年にここでまず感情的なしこり残りましたの後に、去年19年に参議院選挙やったんですね。でここでもまたですね、その国民と立憲の候補が戦っている選挙区っていうのがありまして、ここでもまた禍根を残しているというですね、そういう形でお互いに感情的に選挙で戦っているということもそうですし、その後の国会運営等でもいろいろそれぞれ別の党ですからね、そうした中で感情的なしこりというものが一番阻んでいる原因じゃないかなと思いますね。なるほどね。これでもそうやって聞かされると、一有権者としては何が国民にとってベストなのかっていう政策判断をしなきゃいけないときに、この政策あいつが言ってるから嫌だみたいなことを言い出しそうで、とても政権は任せたくないなって思っちゃうのが率直なところなんですけど。自民党もそんな感じですしねいや本当にそう思いますよ。そう思うというのは大竹さんのおっしゃる通りで、いや国民にとって何がベストなのかということでやっていただきたいなと思いますが、残念ながらもちろんそういう気持ちがありながらも、とはいえ人の好き嫌いみたいなところで、現実的な政治がですね、動いているというところもあって、非常に残念なんですけど、そういう方たちばかりではないと思いますけどね、そういう人は逆に言うとその党派問わず残念ながらいらっしゃいますし、それは自分個人ということもあるし、やはりその組織の利益というところにもなりますから、何が本当にその国民にとってベストなのかということで、自分たちの党であったり自分を犠牲にするということは、なかなか難しいですよね。やはりその再選して勢力を拡大しないと自分たちのやりたいことができないというのがあるので、悪く言うと保身ですけども、一方でやはりその当選しなければそのやりたいことができない、理想を実現できないということで、その権力を取りに行く、自己保存本能みたいなものが、非常にあるのがやはり政治の一つの要素だと思いますので、良くないなと思いつつも、そこまで100% 批判もできないという人ですね、否定もできない難しいところだなと思います。これでも薫さんほどがっつり政治の世界でお仕事されてる方からしたら信じられないと思うんですけど、多くの有権者は立憲民主党と国民民主党何が違うのか分かんないっていう声が圧倒的に多いですね。いやそうだと思いますよそうですよね。僕も選挙の現場で今まで一番衝撃を受けた、ボランティアの方の発言が、自由民主党と民主党って同じ政党って聞かれましたから、そうなんですね。なるほどね。ボランティアでお手伝い来てくださったおばちゃんに聞かれて、なんて答えようかなって確かに民主党被ってますねみたいなね。だから自民党が自由民主党ってことを知らない人もいると思います。なるほどね。そういう意味ではね、この両党をちょっと比較しながら数字で、そうですね、違いを見ていきましょうか。じゃあ立憲民主党、国民民主党、具体的にどのように違うのか、まずこちらの比較です。所属議員数ですね。立憲民主党が89名、そして国民民主党が62名です。
そうですね、野党第一党というふうにね、言われますけども、立憲民主党が衆参ともに所属する議員の数が非常に多い、一番多いというところになってますね。その他にも無所属フォーラム、岡田克也さんですとか、野田佳彦元総理等の無所属系、でも野党系の無所属の派閥というのも21人いるということなので、やはりこの89と62、これが2つ合体すればですね、でかつその無所属系も合わさってくれば、一定の勢力になるというところで、会派では連携をしてるんですけども、党としてもう一度大きな塊を作ると。でかつこれがやはり小選挙区というですね、衆議院の制度で、一つの選挙区から原則的には1人しか通らなくて、あとは比例復活というのがありますけども、その時に自民党と公明党は完全にタッグを組んでいると。でそれに対して立憲民主党の候補が出て、国民民主党の候補が出て、共産党の候補が出てってなると、野党のですね、要は政権の批判票が割れてしまって勝てないので、野党共闘ということを進めてるわけですけど、その野党共闘からもう一歩進んで分裂していた旧民主党系は一つの党になりましょうというような話が、解散があるぞって言われている中で出てきてるわけですね。これ今日のテーマとは外れちゃうんですけど、この岡田さんがいる無所属フォーラムと野田さんがいる社会保障を立て直す国民会議、この辺がその立憲にも国民にもいない者同士で固まることも難しいんですか？これはですね、やはりこの無所属系の方たちからすると、当然この2つの党がやはり合体して一つの塊にならないと、これはもう国会運営もそうだし、選挙にもならないということを、よく分かっていらっしゃる方々が、言ってみたら接着剤になろうとしていろいろ動かれているので、逆にこの方たちだけで集まってもそれほど大きな勢力にならないということもありますし、そもそもが2つをくっつけるためにいろいろ動かれているという感じですね。なるほど。はい、では続いていきましょう。こちら支持率ですね。立憲民主党は 8.4%、 そして国民民主党は 1.0% です。さっきの議員数、議席だけでいうともちろん立憲民主の方が多いんですが、政党支持率になるともっと開きが出る感じなんですね。そうですね、やはりこれはその国民民主党自体の党の知名度、認知度っていうのが非常に低くなっているということはあると思います。やはり衆議院選挙をですね、結局終わった後にできた政党で、参議院選挙は1回やってますけども、衆議院選挙を戦ったことがありませんし、やはり党首の知名度という点でも、それこそ民主党政権時代に官房長官で非常に国民の知名度があった枝野さんに対して、やはり玉木さんに関して言うと国民的な知名度というのがなかなかないわけですよね。でそうしたことと、先ほど大竹さんおっしゃってたように、この2つの違いが分かんないっていう中で、民主党といえば今は立憲民主党のイメージの方が強くなってると思いますね。ちなみにこれって合併したらこの支持率って単純に足されるんですか？それとも結構変化があるものなんですかね？分からないんですが、いくつか考えられるものとしては、単純に足し算をした時よりも上がる可能性もあるかなと思いますね。要はその野党で一つの塊ができるということを、無党派層の中でも、無党派層って今やはり安倍政権に対する支持率非常に低くなってますから、そういった人たちの中で大きなこの野党の塊ができれば、それを評価するということで、単純な足し算を超えて、例えば支持率が2桁を超えるとかですね、もともと民進党民主党時代って2桁超えてましたから、そういったところに少し回復をしていくという可能性はありますね。では続いていきましょう。こちらは保有資金です。これは国民民主が今度逆に圧倒するんですね。そうですね、18億円と108億円ということで、これはやはり立憲民主党が2017年の衆議院選挙で本当に新しくできた、新党であるというところと、国民民主党はその希望の党ですけど、その前が民進党で、その前が民主党でということで、2009年にですね、政権交代をして非常に多く議員が在籍をしていた、この民主党時代のですね、いわゆる政党助成金の貯金、遺産のようなものがありまして、それをずっと引き継いできているわけですね。だからその時に非常にたくさんあった、資金を、本当に貯金をちょっと切り崩しながらやってきたという流れがあって、資金力でいうと国民民主党が立憲民主党を圧倒していると。質問、はい、これ今回立民が提案している両党回答して、新規に合併しようという話だと、この18億円も108億円も一旦国庫に返されて新たなスタートになるんですか？いや、それはですね、実は過去にもいろいろあるんですけども、回答をしますというふうにして、別の党を先に作っておいて、
お金を移してしまうということができるんですね。その政党間の寄付という形で、新しくじゃあその新民主党みたいに作ったとしたら、それぞれが持っているお金をそっちに移してから回答手続きして国庫に返納しないというようなやり方、そういうので一番有名なのは小沢一郎さんなんですけども、それでこう錬金術というふうに言われますが、その党を変わるときに政党間の寄付で国庫に返納しないと。でそれはおかしいだろうということで、一生懸命国庫にちゃんと返納したのが、みんなの党はそういう手続きをちゃんとしたというふうに言われておりますね。で共産党なんかもいやこれそもそも、政党助成金という制度自体に反対してますけど、その党に対して所属議員にあってこう税金からねこう入ってるわけだから、党がなくなるんだったら国庫返納しろというふうに批判をしている党政党もありますが、今回は絶対そんなことはしないと思いますね。当然選挙直前で金かかるわけ分かってるわけですから、新設で党を作ってそこに全部お金を移してから両方潰すっていうことになるんじゃないかと思います。なるほど。もうこれじゃあお金のことから言うと立民は喉から手が出るほど合併が望ましいわけですね。そうですね。だからここも言ってみたら支持率、比例投票先等でも立民が上回っているが、お金がありませんということと、所属しているその議員の方々とか支部長のいわゆるこう選挙に勝てるかどうかということでいくと、弱いんですね。はっきり言って選挙に弱い方が多くてですね、国民民主党は逆に希望の党の逆風の中で小選挙区勝ち抜かれている方が非常に多いので、選挙に関して言うと国民民主党の議員の方がはっきり言って強いというところがあります。なので選挙区調整等はね、大変にはなってくるんですけども、実際一定知名度と比例投票先、党首、平たく言うとこう人気が、多少はある立憲民主党とお金がある、国民民主党と、これが、一緒になって、きちっと選挙区調整もして、野党共闘で、共産党ともうまくやればですね、かなり小選挙区でも自民党公明党に対して戦えるだろうという、そういう、見通しがあってこういった合流の話が出ているというところですね。最後一点お聞きしたいのが、今回こそ合流決まるのかなと思ったら玉木さんが党名が立憲民主であることに結構難色を示してるじゃないですか。そうですね。そんなに名前ってやっぱ重要なんですかね。そうですね。党の支持率等に影響してくるということもありますし、所属する議員の方々からすると、多分これも選挙のしこりだと思うんですけども、要はその戦ってた党の名前ですからね。で対党といっても結局実質的にはじゃあ立憲民主党残ってるじゃないかっていうことにやっぱりなりますからね。本当に対党という意味であれば、両方の要素を残すか、両方の要素を残さないかっていう方が、より対等だというふうに主張されてるんじゃないかと思いますけどね。そこはやっぱりこうメンツとそろばんの世界なので、なるほど。この辺のね名前に関しては次回もちょっと詳しく見ていきたいですね。名前とで僕もう一個だけあるのがね、政党のカラーをどうするかなんですよね。政党のカラー、文字通りの色ってことですね。色イメージカラーでしょう。これはね、赤色に戻して、民主党に戻して赤色にしたらそれだけで支持率 10% 超えるんじゃないかってずっと言ってるんですけど、青のイメージないと思うんですけどね、民主党にね。だから名前と色がどうなるのかなってことに注目しています。次回ねそのあたりもじっくりお聞きしていきたいと思います。さあ最新の選挙結果いきましょうか。注目の選挙ですね、簡単に紹介していきます。印西市長選ありましたね。こちらは得票率 91% で現職が圧勝しました。新藤氏はですね得票率 9.84 だったので供託金没収という形になりましたね。これいかがでしたか。新藤さんが出てなければ無投票になった選挙っていうところでね、投票率がやっぱり 22.26 ポイント下がったっていうのはね、そんなに下がったんですか。なかなかそうですね。なんていうんですかね、これを注目選挙と言っていいのかどうかっていう感じですけどやっぱりだいぶあれですよね、その有権者の方が慣れてきたというか、こういう形でいろんなところに N 国が候補者を立てるということに対して、それほどもうなんか驚きもないなというところの中で、9.84% も得票されたっていうのは逆に驚きですけどね。それでは今後の注目選挙ですね。8月は35の選挙、そして9月は30の選挙を予定しています。県知事選もあと少しで迎えますね。岡山、富山、栃木ですね。そうですね。都構想の住民投票がまた11月ですね。それも注目ですね。
はい。選挙情報はですね、選挙 .com のサイトをご確認ください。というわけで、今回は以上になります。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。お願いします。両党が合意した場合、党名に民主党を推す声が上げられていますが、実は民主党にする場合ちょっとした問題が起こるそうなんですね。こちら見ていただきましょう。党名民主党は氏が届け出済みということですね。これは地味な嫌がらせですね。